ツータイムチャンネルでは野生動物観察、それから適正な飼育方法、それからより専門的な知識をお伝えするズータイムカレッジの3つのテーマでお届けしております。自然界、それから動物界全体の魅力をお伝えできる番組を目指しています。それでは楽しく学ぼう。